こんにちは、ミルトンです。今日はテーブルの引き出しにもなる床下収納をダイソーの材料のみで作ってみました。完成品がこちらとこちら。この収納、床下のデッドスペースを解消できるだけでなく、車内での調理中にもテーブル下のスペースを有効活用できます。やり方さえ分かれば1つ20分300円程度で完成します。まずは以前作ったフラット床の下をご覧いただきます。こちらはクォーターガラスに取り付けるテーブル、そしてこちらが先日作った IKEA のブラインド。この IKEA のブラインド、この2つで窓4面分あります。ここまでコンパクトに畳めたおかげで左側に高さ6センチのデッドスペースができました。このデッドスペースを有効活用して調理器具や工具等もしまえる引き出しを兼ねた床下収納を作ります。ダイソーで箱の材料を揃えました。なるべく簡単な加工で時間をかけず見栄え良い収納を作りたいと思います。今回は箱の大きさや厚さ、木材加工の方法もいろいろ試して一番楽な方法を探ります。まずは縦30センチ×横40センチ、厚さ 0.6 センチの MDF ボード100円を底板に使用しました。横板には縦12センチ、横40センチ、厚さ6ミリの切り板材を使用。この6ミリの切り板をワンカットするだけで横板が2枚作れます。この板は厚さ6ミリと薄いので、まずは普通のカッターで切ってみます。なるべく短時間で簡単に切れるようにカッターの刃を交換しました。真ん中に定規を当ててボールペンで線を引き、カッターで真ん中を切るだけです。このカット、一度なぞるだけではさすがに切れませんが、フリーハンドでも 6,7 回力を入れてなぞるだけで切れました。こちらがカットした後の断面。さすがに機械カットには切れ味は及びませんが、ダイソーカッターで 2,3 分で切った割にはいい感じの切り口です。切った板材を MDF ボードに当てて横板を現場合わせして線を引いていきます。先ほどと全く同じ要領で切った板を今度は横方向にカッターで切っていきます。木目に対して垂直に刃を入れるので多少切りづらいですが、カッターで何度かなぞれば1カット5分程度で切れます。今回は手袋をしていませんが、できれば安全のために手袋等をつけていただくのがおすすめです。切り口は多少雑ですが、後でつなぐので気にならないと思います。全く同じ方法でもう1本横板をカットしました。このカットの際、切れ目を割らない程度にほんの少し広げるように圧力をかけて切ると切りやすかったです。切り終えた横板を MDF 材に並べてダイソーの工作用タッカーでつなげてみました。この方法は大失敗でした。厚さ 6mm なのでもしかしたら接合できるかもしれないと期待しましたが、全く針が通りませんでした。タッカーでの接着に失敗したので木工用ポンドで接着してみることにしました。この方法、仕上がりがとても綺麗になりいい感じなのですが、ボンドが固まるまで24時間ほどかかります。また横板の厚さ 6mm と細いので、ボンドをつけて固定するために作業台とクランプも必要になります。これはやってみて気づいたのですが、クランプで固定してはみ出たボンドを拭き取ったりと意外と手間が多いです。また箱をきれいに仕上げるために複数のクランプを用意しなければならないのも面倒だと思いました。もっと手軽に早く作るために底板の材料を変えてみました。こちらは縦23、横45センチ、厚さ 2.5mm のダイソーの切り合板。この薄さならダイソーのタッカーで簡単ホッチキス止めができるかもしれません。この底板は加工しない方針なので横板に線を引きカットしていきます。この横板はダイソーのファミリー層で切ってみました。この切り方は私の技術不足で個人的には大失敗でした。クランプで板材を固定しているのでまっすぐ切るのは簡単だと思っていたのですが、私の技術がなさすぎてファミリー層でまっすぐ切るのがとても難しかったです。ご覧のように切れ目はガタガタ、断面は斜めになってしまっています。カッターで切った時よりも木くずが飛び散るのも残念な印象でした。作業時間もカッターで切るのと大差ないので、今度は大きめのカッターで切ることにしました。刃先を折って切れ味を高めてから作業します。この大きいカッターは力を入れやすいですが、切れ味は普通のカッターとあまり変わらない印象でした。こちらが切断面。フリーハンドで切ってもそこそこ綺麗に切れました。またご覧のように木くずがほとんど出ないのもカッターで切るメリットかもしれません。
底板に実物合わせをして線を引き、大きいカッターで切りました。カッターとはいえ木材を切るのは多少危ないので、手袋をつけていただくのが安全です。このカッターの切れ目に沿って板を曲げてみました。やべ。でもこれでいいんじゃね？でもちょっと割れた感がありますね。底板に並べてみると一応まっすぐなので、そのまま使うことにしました。この 2.5mm の底板と横板をダイソータッカーで接合してみます。このホチキスの芯は 7.7mm あるので、底板を貫通すれば接合できるはずです。横板と底板を合わせ、フリーハンドでホチキスを打ち込みます。うまくいきましたね。反対側にも同様に打ち込みます。いけましたね。両サイドを固定できたので、ホチキスを流れ作業で打ち込みます。この作業はサクサク固定できたので、かなり楽しかったです。反対側の横板も同様にホチキス止めしました。このタッカーの打ち込みミスで針が数箇所飛び出ていますが、味ということで良しとしました。この横板同士の2箇所の接着はボンドをあらかじめ仕込んでタッカー止めします。先ほど同様、横板の両サイドを先にタッカーで固定。この2箇所さえ決まればタッカーの打ち込みは早いです。反対側の横板も同様にタッカー止めします。横板同士のボンドの固定はダイソーの500円クランプを使用しました。このクランプでの固定は見栄えは良いのですが、接着までに時間がかかるのですぐに使えないのが難点です。ダイソーで売られている最大サイズの板でも収納を作成してみました。こちらは MDF 材 30cm×60cm 厚さ 6mm 200円の商品です。横板には桐の板材 12cm×60cm 厚さ 6mm、 こちらは100円の商品でした。横板は真ん中に線を引き 6cm でカットします。側面の横板もサイズを合わせて線を引きました。板をクランプで作業台に固定します。切断には Amazon で買った格安のジグソーを使います。なるべく綺麗な切断面にしたいので、切断速度を一番遅くします。ジグソーでの切断はフリーハンドでも1分とかからず綺麗にカットできます。この切断にはデメリットもあって、まずクランプのセッティングが面倒、次に木くずと粉塵がかなり出るので室内での作業にはあまり向きません。今回のような厚さ 6mm 程度の薄い板ならカッター等で切るのも手軽で良いかと思います。板同士の固定はダイソーの木ネジと釘両方使って使い心地を検証してみました。固定する前に板が割れないようにキリで下穴を開けました。釘で板同士を固定してみます。一番細くて短い釘を打ち込んでいきます。この釘打ち、まっすぐ打つのが意外と難しく、作業音量も大きいのがデメリットです。私の技術不足で釘打ちミスがひどく、釘先が飛び出して危ないので、この部分は釘を引き抜いて木ネジに変更することにしました。打ちミスした釘はラジオペンチで引き抜きました。引き抜いたところを木ネジで固定。これは音量が小さいので安心して使いやすいです。使用したのはセットの中でも一番小さい 1cm×2.4mm の木ネジを使いました。この木ネジ、釘と比べてもそれほど時間がかからないので、個人的には扱いやすい素材でした。底板を釘と木ネジで固定し終えました。側面の固定にも木ネジを使います。先ほどと同様、ネジを仕込む前にキリで下穴を開けます。下穴が開いたら木ネジで固定するだけです。この下穴開けとネジ締め、板が 6mm と薄いので強引にやりすぎるとひびが入ります。あらかじめキリで大きめにネジ穴を開けておくと割れを防ぎやすいです。3種類の収納ができたのでテーブルと床に仮設置してみました。一番手軽に作れるのは真ん中 2.5mm の底板の収納で1個20分300円でできます。床下に置いてみると大きさが 30×40、高さ6センチのものが使いやすそうでした。今回は最も使いやすく効率的に作成できるものが欲しいので材料をゲットして追加で作ります。ダイソーで新たに買った材料は 40cm×40cm 厚さ 2.5mm の桐の合板。これならホチキス止めできてカッターナイフでも切れると思います。縦30、横 40cm にするために線を引きます。大きめのカッターナイフでカットします。この桐合板の木目に沿ってカッターを当てます。この板材、合板なので薄い割に若干切りづらいですが、カッターでも5分ほどで切ることができます。こちらが切断面。完璧に綺麗な切り口ではないですが、横板と接合するので良しとしました。カッターの刃先はまめに折って切れ味を回復させます。横幅が同じ 40×12、
厚さ 6mm の板も同様に線を引いてカットします。 2.5mm の合板よりも厚さ 6mm の一枚板の方が簡単にカットできます。カット慣れしてカッターでの切れ目が綺麗になってきました。側面の横板も現物合わせして線を引きカッターで切ります。箱の大きさや材料にもよりますが、カッターで3から4カットするだけでジャストサイズの箱が作れます。カッター加工は木くずが飛び散らないので作業が楽です。材料を切り終えたらタッカーでホチキス止めします。先ほどと同様、両サイド2箇所を止めたら流れ打ちするだけです。このタッカーでの固定5分もあれば底板すべてを止められると思います。横板側面はキリで下穴を2箇所ずつ開け、木ネジで固定します。木ネジで固定する前に木工ボンドを隙間に仕込んで側面を補強しました。木ネジがクランプ代わりになって固定してくれるのでがっちり接着できます。すべての側面を木ネジで2箇所ずつ止めたら収納の完成です。タッカーの打ち込みが甘い部分を見つけたので金槌で打ちました。この作業は釘を打ち込むより圧倒的に早く終わります。完成したのがこちら。多少タッカーの打ち込みが甘い部分もありますが、おおむね綺麗にできました。この収納箱を作るだけなら早い方なら20分程度でできると思います。実際に車体に合わせてみました。床下に置くだけならこのままで良いのですが、このテーブルにも色味を合わせたいのでバーナーを使って焼き目をつけました。この作業短時間でいい感じに色づくのでとても気に入っています。もしこの作業をされる方はやけどをしないよう手袋着用してください。焼き目がついたら布で磨き上げます。この作業をすれば他のものにすすがつかなくなります。実はこの収納を引き出し化するためにホームセンターにも行きました。ホームセンターには引き出しのレールになる材料がたくさん売っていましたが、レールを取り付けることでテーブルに厚みが出るのでレール方式は却下しました。今回はレールの代わりにダイソーのステンレスフリーステーをテーブルに仕込みます。また収納側にはダイソーのネオジム磁石を取り付けることにしました。磁石の固定にはダイソー瞬間接着剤を使います。この磁石の瞬間接着剤での固定、普通にやると接着剤が固まる前に磁力で磁石同士がくっついてしまいうまくいきません。これを防ぐためにあらかじめ瞬間接着剤を箱につけ、セロテープに磁石を貼り付け、そのまま接着剤の部分に貼ると磁石同士がくっつかず強力に接着することができます。実際に接着し終えた映像をご覧いただきます。人力では外れないほど強力に接着できています。次にテーブルにフリーステーを仕込みます。まずは箱を取り付けたい位置に並べます。箱に合わせてフリーステーもテーブルに並べます。このフリーステーに合わせてテーブルにキリで下穴を開けます。この下穴をダイソーで買った 3×16mm の木ネジと M4 のワッシャーで固定します。実際に車体に取り付けてみます。床下の収納にもぴったり収まっていい感じです。テーブルにも装着してみます。ジャストサイズのものができてすごく気に入りました。箱をすべて引き出すことはできませんが、3分の1ほどは開けられます。調理器具や食器をすべて床下に収納してみました。私のフラット床は雨の日でも車内からアクセスできるようにしています。両手で物が取れるよう両サイドのシートベルトに床を引っ掛けて荷物を取ります。今回調理器具と食器はすべて6センチ以下のもので揃え直しました。車中泊での安全を考え、すべて IH 調理器具に対応しているものにしています。まだ完璧ではありませんが、コンパクトで取り回しが良いものを揃えました。こちらは昨年購入したヤマゼンの IH 調理器 YEL-S100、 高さ 5.8 センチと超コンパクトで気に入っています。こちらは24センチ木製プレートとカトラリーセット。車移動でカタカタならないようにセリアで買った食器用12センチバンドで固定しています。こちらはニトリで買った20センチの取っ手の取れるフライパン。これは IH 対応で蓋と取っ手合わせても3000円で買えるお得な商品でした。ワンタッチで脱着できてコンパクトになるのでとても気に入りました。続いてシェラカップセット。これはメーカーバラバラでキャプテンスタックとキャンドゥのシェラカップにダイソーのシェラカップ用ザル。これはスタッキングして重ねて収納できる上に両方とも IH で加熱調理できるところが気に入っています。こちらも車移動でカタカタならないようセリアで買った食器用7センチバンドで固定しています。テーブルに全てを並べてみました。足元に余裕があるので楽に調理できそうです。キャンドゥのシェラカップを使って IH でコーヒーを沸かして飲んでみました。コーヒーはスタバのキャラメルフレーバーのインスタント。キャンドゥのシェラカップでも問題なく IH でお湯が沸かせます。やけどしないようキャプテンスタックのシェラカップにコーヒーを入れて飲みます。
スタバ独特の苦さとコクがあって甘くて美味しいです。実はこの引き出し収納を使ってみて重大な欠点に気づきました。それはこの重量 1.5kg の IH クッキングヒーターを乗せるとうまく磁石がくっつきません。これには2つ原因があり、まずそもそも磁石の数が足りないこと、そしてもう一つは重量物をくっつけるとフリーステイが曲がり磁石をつけれなくなることでした。ご覧のように指先の部分が曲がってステイがたるんでいます。せっかくなのでこれらの問題をすべて解決して耐荷重 2kg ぐらいまで使える引き出しに仕上げたいと思います。まずはこの重量物が乗っかるとステイが曲がる問題は木ネジ固定の数を増やしてみることにしました。1本のステイにつき7箇所の木ネジで固定します。先ほど同様キリで下穴を開け木ネジ固定します。すべての木ネジを固定し終えました。次にステイに箱を並べネジと干渉しない位置に磁石を足していきます。磁石の固定は瞬間接着剤を塗った場所にセロテープごと磁石を貼り付けるだけです。固定する磁石の数は片面17個、1箱あたり合計34個の磁石を貼り付けました。一見数が多くて大変そうですが、映像のようにセロテープで固定すればすぐに貼り付けできます。購入するネオジム磁石の数は9個入りダイソーネオジム磁石を1箱あたり4つ購入すれば足ります。改良した引き出し収納の実力を検証します。 1.5kg の IH クッキングヒーターに 500ml ペットボトルを足して耐えられるか実験です。全く問題なく固定できました。取り外しもワンタッチです。これで全ての調理器具を収納脱着できるようになりました。実は今回ずっと懸念していたテーブルの滑り止め問題も解決しました。以前の動画で作ったこのテーブル、若干小さくダイソーの滑り止めシートを使わないとガタついたり落ちたりする可能性がありました。このガタつき解消に使ったのがこのテーブルを作った時に余った端材とダイソーの蝶つがい、長さが足りていない4センチ分をカットして蝶つがいで固定します。この蝶つがいでの固定は長い板から蝶つがいがはみ出ないように取り付けました。蝶つがいの円柱部分がほんの少しだけ長い板より下にあります。実際に車体に取り付けてみます。取り付け時にはこの板を折り曲げておく必要があります。窓の部分まで板を持ち上げたら折り曲げた板を広げます。これで横に揺らしたり叩いても一切ずれることはなくなりました。今回作った引き出し収納、床下にしまわなくてもベッド展開が可能です。極力手間を減らしたいめんどくさがりな私にはこの機能はかなり嬉しいです。一つだけ余った箱はミニ掃除機と工具を入れる収納にしました。本日もご視聴ありがとうございました。この動画を気に入っていただけましたらチャンネル登録よろしくお願いいたします。